今からちょうど66年前の今日のようにとっても寒い、凍てつくような冬空の日に、私は畑の中で生まれたんですね。2000グラムにも満たない未熟児で生まれましたので、呼吸も上手にできずに瀕死の状態だったようです。父は母が野良着の中に産むようとした私を拾い上げて、放火無理をしていたタオルの端をビリッと切りまして、おへその緒をしっかりくくって、すぐに釜でおへその緒を切って、そしてすぐさま私を懐の中に入れて、母はリヤカーに乗せて、畑から近かった産婆さんの家に駆け込みました。産婆さんは私の顔を見て、この子はもう助からないかもしれませんねっておっしゃったら、両親は、いいんですって言ったらしいんですね。そういう時代だったんですね。でも、お産婆様は、とにかく一度預からせてくださいっておっしゃってくださったようで、昼間お家にいらっしゃる時には、私を一日中胸に抱いて、そして自分がお仕事に行かれる時には家族に私を託してくださって、また寝まで寝る時には寒くないように一升瓶にお湯を入れて、それを布でくるんで私の周りに並べていただいて、温かい環境を作ってくださったようです。上手におっぱいを飲めなかった私は、3ヶ月の赤ちゃんを育てていらっしゃる産婆さんのお乳をいただいていました。その産婆さんは一生懸命おっぱいを絞ってくださって、それを脱脂綿に染み込ませて私に飲ませてくださったんですね。こんなふうにそのお産婆様と家族の方の献身的なケアで私の命は救われたのです。3ヶ月経った時に私は産婆さんに抱かれて家に戻りました。もう大丈夫ですよ、産婆さんが家族に渡そうとされると、私が生きてたことがびっくりだったようで、家族は全員は「生きてたの?」って言ったんですね。で、産婆様は「この子に名前をつけてあげてくださいね」って言ったら、おじいさんがすぐに「産婆様のお名前をください」って言ってくれたみたいで、それで産婆様と同じ和子という名前がつけられました。命は救われたんですけれども、虚弱であったことは確かでしたし、産婆様は私の体のことをとっても心配してくださいました。村で遊んでいると、私にこっそり飴玉をくださったりとか、お砂糖の塊をくださったりとかして、栄養状態にとっても気を使ってくれたんですね。私にとってその産婆様はもう第二の母のような存在でした。自然に産婆様の後を追うようになりまして、村で遊んでいて産婆様の姿が見えると追いかけていくようになりました。そうすると産婆様は「赤ちゃんのお風呂を見るかい?」って言って誘ってくださったりとか、今から赤ちゃんが生まれるよ、お家の人がいいって言ってくれたら入ってみるかいとか言ってくださって、私はもうそれが嬉しくて、何人もの赤ちゃんのお風呂を見せていただいて、お産もたくさん見せていただきました。村ではもう私は産婆さんについてくる子だっていうので有名になっていたようです。で、その産婆さんの赤ちゃんのお風呂をされる手はもう本当にきれいで、お湯の中でお魚が泳いでいるような手つきで、もう本当に素敵だなと思って見てましたし、お産の時には産婦さんの体を優しく撫でていらして、その手が輝いているように見えたのですね。お産ってこんなに優しくって素敵なんだっていうのが、子供心に私の胸の中にストンと落ちてきました。小学校の4年生ぐらいでしょうか、産婆様が「あんたは大きくなったら何になるの?」って聞かれて、私はすぐさま迷わずに「産婆様のようになりたいです」って言ったのを覚えております。随分と回り道をしたんですけれども、28歳になった時に助産婦学校に入学することができました。そして1年間の勉学を終えて助産婦の免許をいただくことができたのですね。そしてその助産婦の免許証を両親ではなくて産婆さんに一番に店に報告に行きました。もうとっても喜んでくださって、よく頑張ったね、年取ってたのにって言われてでも本当によかった、おめでとうって言ってくださいまして、でしばらく間を置いて何をおっしゃるのかしらと思ったら、助産婦は賢くならなくていいのよ、勉強なんかしなくていい、とにかく産婦さんに優しくしてあげてちょうだいっておっしゃったんですね。この言葉が私のその後の助産婦人生の座右の銘になりました。
そして病院で働くようになりまして、病院で働いている間、900人の方のお産に出会わせていただくことができたんですけれども、私が描いていたお産のイメージとは全く違いました。ほとんどの産婦さんは分娩台に仰向けに寝さされて、そしてお産の時間を操作するお薬は普通のように使われていました。私は優しくということを心に刻んで働いていましたのに、何もいいお手伝いができなくて、とっても心が痛みました。なんとか頑張ってみたいと思ったんですけども、なかなか温かくて自然なお産の実現が難しかったです。もともと私の命の恩人の産婆さんのような働きをしたいと思って助産婦になりましたので、10年間を区切りに病院を退職いたしました。そして地域で開業することになったのですね。開業して間もなく、妊娠5ヶ月の妊婦さんが自宅分娩のお手伝いをしてほしいという依頼をしてくださいました。そしてその方のお家に初めて妊婦さんの診察に行ったのですけれども、その妊婦さんはお腹の中の赤ちゃんに向かって、助産婦の佐子さんだよ。今からあなたとお母さんの2人の診察してくれるからねっておっしゃったんですね。この2人の診察っていうのに私はびっくりしたんです。もちろん妊婦さんの診察はお腹の赤ちゃんと、そしてお母さんの診察ではあるんですけれども、このような言葉で具体的に学校でも病院でも習いませんでしたし、聞いたこともなかったんですね。改めて妊婦さんの診察はお母さんとお腹の中の赤ちゃんの診察をするんだから、お腹の中の赤ちゃんにもきちんとご挨拶をしないとって思ってご挨拶をして自己紹介をして診察をさせていただくように心がけました。そしてその方の自宅分娩はもう本当に素晴らしいお産で、家族に囲まれて家の中を自由に動き回って立ったり座ったり叫んだり泣いたりしながら、ご主人にも甘えたりしながら、本当に自分自身をいい意味でさらけ出してお産してくださって、私までがもう本当にたくさんの幸せをいただいたのを覚えております。私はこういうお産をしたかったんやって改めて思いましたね。でもその一方で、あの病院で出会った900人の産婦さんたちに心の底から謝りたいって思いました。もっともっと心を尽くすべきだったと、本当に大きな反省が残ってしまいました。それから3年ぐらい経った時に入院分娩をお受けできる助産院をスタートさせました。そこでは約900人近いご家族が本当に自然で温かくってリラックスしたお産をしてくださいました。今からその一つの家族の方のお産を見ていただきます。どうぞ。こんにちはって。純奈ちゃんもな、頑張って出てきたしな、赤ちゃんもね、純奈ちゃんの真似してね、頑張って出てくるって。頭出ますから力抜こうね。お顔出たよ。難しい。目をちょこんと開けてる。こんにちは。こんにちはって。純奈ちゃんもイコミコも触らせておへその痛くないよ、全然。赤ちゃん大丈夫か。いかがでしたでしょうか。
私は日本の女性も、そして世界中の女性もこんな風に幸せなお産をしていただきたいな、私のお産は幸せだったって言っていただけるようなお産のお手伝いをしたいなと思ってやってまいりました。開業して10年経った時に、ブラジルのお産がとっても非人間的なお産をされているっていうのを知りました。私立の病院では 90% 以上の方が本当は必要のない帝王切開術で赤ちゃんを迎えていらっしゃるっていうのも聞きました。同じ地球上に住んでいながら、一方ではとっても幸せなお産する人もいる。でももう一方では人間としては心が痛むようなお産をされているっていうのも知って、なんとかならないかしらと思って心が騒ぎました。そんな時に JICA の方からブラジルに行って、そして日本のお産のいいところを伝えてくれませんか、そういうプロジェクトをしているので参加してほしいというお話がありました。でも実は私はとっても飛行機恐怖症なんです。ですから今までどんなに素晴らしい魅力的なセミナーや学会が海外で行われると言ってお誘いがあっても全部断ってきたんですね。でもブラジルの話の時には別でした。もう迷うことなく行きます、行かせてくださいって答えてしまってました。何かしら大きな力に突き動かされているような気がして、私の体中の血が騒いだんですね。1998年から夏限定で3回ブラジルに渡ることになりました。飛行機が怖い私はもう機内では寝ていくしかないと思ってリキュールをしこたま飲みました。そしてそれでも何度も墜落する夢を見て、そして30時間かかってブラジルに着いた時はもうフラフラでした。でも私の体の中の血が騒いで懲りもせず、また翌年も3回も行ってしまったんですね。でもブラジルのお産を何とかしたいという思いが強かったのです。でブラジルでは循環護婦さんというお産の現場で働いていらっしゃる方のトレーニングから始めようということになりまして、1年目はそれに取り組みました。で彼女たちの素晴らしさは素晴らしい実行力というか行動力なんですね。日本のお産のビデオを見ていただいたり、お話をしたり、そして実際にお産のことを役割分担しながらロールプレイなんかしたりしますと、分かった、これはいいことだっていうふうに納得すると、もうその日のうちに現場でやってのけるという実践力なんです。ですから毎年夏にブラジルに渡りますと、もうどんどんブラジルのお産がいいふうに変わっていました。プロジェクト終了の5年目の時にはもう助産婦のいない国、ブラジルではなく助産婦教育が始まっていました。助産院0だったのが100ぐらいに増えておりました。本当に見事に人間的なお産に向かって走り出したなという確認をすることができたんですね。で、本来お産っていうのは女性の多くは自分の力で赤ちゃんを生み出す能力を持っています。そして赤ちゃんも自分の力で生まれてくる能力を持っているんですね。助産婦が産ませるのではなくって、お母さんと赤ちゃんが力を合わせて生まれるのです。でも妊婦さんや若い女性の多くの方はお産は痛くて辛くて苦しいっていうふうに思ってらっしゃる方が随分多いように思います。でも決してお産は辛くて痛くて苦しいだけのものではないのです。自然なお産には必ず痛みと痛みの間にお休みがあるのです。そしてよくテレビで報道されるような急激に耐え難いお産が始まるようなお産はありません。徐々に痛みが強くなってきて、そして最後に赤ちゃんが生まれるんですね。ですからほとんどの女性はそれを乗り越えていけるはずですし、私が出会った女性たちはみんな乗り越えていってくださいました。できるだけ私はお産をあるがままの姿でしていただきたいって思っています。お産の時に痛かったら痛いって言っていいし、泣きたかったら泣いていいし、喜怒哀楽を思いっきり出し切ってお産していただきたいなと思っています。そしてそのあるがままを出し切った
丸ごと私たちを受け入れたいと思っているのです。あるがままを出し切ってお産された方は、そして赤ちゃんを大事にされたお産、そして自分も大事にされたお産をされた方は、その後の人生が大きく変わっています。子育てにもいい影響が現れています。赤ちゃんがいよいよ生まれるという瞬間に、家族がガチッと固まって一つの大きな絆が生まれることもあります。時々とっても感動的なお産に出会うこともあります。いよいよ赤ちゃんが生まれるという時に、とっても素敵な夢見心地の表情をされる方があったり、セクシーでうっとりするような表情でお産される方もあるのですね。そういう時は私はその産婦さんの邪魔をしないように静かに見守ります。そして赤ちゃんがお生まれになってからしばらくして、とってもいいお顔してましたよって言うと、本当に心地よかったの、もうすぐにでも産みたいっておっしゃる方もいっぱいいらっしゃるんですね。このようなお産は人生の選択と同じで選ぶことができるのですね。どこで誰とどんなふうに産むか、例えば自宅であったり助産院であったり病院であったり、そして夫と一緒に子供たちも一緒に、そして自由に動き回って立って産んだり座って産んだり、お風呂の中で水中出産、海辺で産んだっていいんです。それはお産をする主役の女性が選べるのですね。ぜひ大切なお産を他人任せにしないで、自然分娩ができる体に整えてほしいと思っております。そのためには食べ方はとても大切です。そして生活スタイル、一日の過ごし方、気持ちの持ち方、いろいろと見直しをしていただいて頑張っていただきたいなって思っております。私はご家族と、そして産婦さんと、そしてご家族のために頑張っていましたけども、赤ちゃんっていうのは自分の力で生まれてくるっていうのは先ほど申しましたけども、お産は赤ちゃんはある意味命がけで出てくるんですね。そしてその命がけで出てくる赤ちゃんのためにお母さんとしては自分の命をかけてあげてほしいと思います。そしてその赤ちゃんとお母さんの支えをご家族や私たち助産婦がするべきなんだと思っています。そうすることでその後の家族のありようですとか、人生が豊かになることにつながるような、そんな思いでお産のお手伝いをさせていただいています。それらはすべてお母さんやご家族が決められたらいいと思うのです。産み方は生き方です。決めるのはあなたなんですね。どうもありがとうございました。自然なお産をされるっていうことで、単に産み方が変わるというだけじゃなくて、人生が変わる、生き方が変わる、というようなことをおっしゃられましたけども、なぜそこまでその産み方がその方のその家族関係とか人生まで変えてしまうのかっていうのをもう少しよろしければお聞かせください。はい。はい。私はよくお産の時には自分をさらけ出してくださいって言っています。そして喜怒哀楽も出してください。人生の喜怒哀楽に凝縮したようなのがお産にもありますよって。悲しかったら悲しいって言ったらいい。痛かったら痛いって言ったらいい。もうこんなの嫌だったら嫌って言っていい。でも途中下車できない。だから頑張られるんですけど、でもその喜怒哀楽を出してくださったことが、それを私たちが丸ごと受け入れたことが、お産をされるお母さんにとってはとっても重要で、あの時私は丸ごと受け入れてもらえたっていう思いがあると、子育ての時に子供がこんなの嫌だって言っても、そう嫌なのか、そうかそうかって言ってやれるお母さんになっているという、子供の喜怒哀楽も受け入れられるお母さんになっている。
そして夫ともそういう関係になっていくっていうふうな気がいたしてます。はい。どうも佐古さんありがとうございます。